はいどうも、シャーペンです。今回は、また獣神化についての動画ですね。獣神化。なんですけども、僕結構予想の動画を上げさせていただいて、獣神化の、いただいてるんですけども、まあ大体外してるんですよ。8割方外してるんですよね。ちょっと恥ずかしい思いしてるんで、今回こそ、マジで、当てに行きます。で、その当て方は、まあ取り残されたキャラですね。取り残されたキャラ。まあ、ていうと、モンストってシリーズがあるじゃないですか、ガチャで。で、大体そこに3体星5いるんですけども、まあ、2体のとこありますけどね。まあ、それ今回抜かして、3体のシリーズがあるんですけども、まあ、2体受信化してて、1体だけしてないところのシリーズをちょっとまとめたんで、まあ、さすがにこの中から予想すれば誰がし当たるだろうってことで、とりあえず最初に出していきます。取り残されしキャラ。まず、聖杯伝説から、アーサー、悠久のエルフヘイムから、ウォッカ、おとぎの国のファンタジアから、ローレライ、幕末維新伝から、西郷隆盛、悪魔組曲から、ベルフェゴール、忍者修羅の陣、サルトビサスケ、愛と魂のベーダ、パールバティ、愛と魔法のファンタジア、ラプンツェル、英雄ターン、ギルガメッシュ、グレートスピリッツ、サラマンダー、愛と勇気のファンタジア、ガリバーです。はい、この何体だ、11体ですかね。ニシード11体ですね。11体が今現時点で取り残されている、まあ、ちょっとかわいそうなキャラたちですね。まあ、11体なんですけども、まあ、ウォッカとサスケは修正入ったんで直近でちょっと少ないですかね。ギルガメッシュも一応入ってますけど、まあ、結構前なんで、まあ、相当してもいいんじゃないかっていう。まあ、実質9体ですかね。で、この中から予想するってなると、まあ、で、ベルフェゴール。まあ、毎年言ってるんですけどね。毎年僕、この時期になるとベルフェゴールって言ってるんですよ。夏だし。だから見た目がもう水着っていう、もうね、夏を前面に押し出してますから。水着スイカなんで。まあ、そろそろね、もう2018、平成最後の夏なんで。まあ、行くでしょう。フェゴ。来月。まあ、あと、ローレライも一応ね、夏感ありますからね。今年はもう夏を前面に押し出していく感じで、行く気がするんで。まあ、この二人。まあ、でも、個人的にしてほしいのはラプンツェルですけどね。ラプンツェル結構もうね、昔はもう31回、デックスを使ってたんですけど、もう最近ほんとね、どんどん、いろんなキャラ出てきて、ノバとか、ノバシュタイン、なんだっけ、ノバシュタインなんちゃらこんちゃらみたいな、名前長いやついますけど、まあ、完全にほんとにね、どんどん追い越さんっていってるんで、重心化して、まあ、でもさすがに31回はもういいか。河川飽和してますもんね。近畿でいいですよ。近畿11回。近畿11回でいいか、ちょっとね、マジで。もう一回使いたいですね。どっかしら使ってあげたい。あとなんかいるかな、独断抜き出すやつ。西郷もね、お寮に先越されちゃいましたからね。一人ですよ、もう、西郷も。かわいそう。で、アーサーはもう、ちょっとトラウマ。アーサートラウマなんですよ、ちょっと。あの、リークの動画で散々ねするって言ってしなかったっていうトラウマなんで、あんま触れたくないんですけど、まだしそうですけどね、普通に。まあ、今年の5周年でも一度ワンチャンありますからね、アーサーは。まあ、いつか来ますよ。まあ、そんぐらいですかね、この特段抜き出していうことは。で、僕の予想は、まあ、最初言いましたけど、ベルフェゴールとローレライです。まあね、皆さんもよかったらこの中で受信化しそうなキャラとか、まあこの中いなくてもね、普通にしそうなキャラとかね、全然ありえるんで、まあ、よかったらコメント欄に書いていただけると盛り上がると思うんで、お願いします。で、あとチャンネル登録と評価もね、僕いろんな動画とか放送とかやってるんで、おすすめですよ。夏休みもいっぱいありますよ。ということでお願いします。では、ご視聴ありがとうございました。ぜひ、あ、じゃあ待って、まあ2回見るとこだった。バイバイ。